はい、こんにちは、タカです。今週はアメリカの感謝祭ウィークになります。感謝祭、木曜日になるんですけども、例年この木、金、土、日と、お休みを取る方がすごく多いんですよね。相場の方がすごく換算相場になりやすい習慣にもなります。詳しくは過去に動画の方も作ってますんでね、リンクの方を貼っておきますんで、もし知らない方は、参考に見ていただくと、すごくわかるかと思います。概要欄の方に置いておきます。ですから、今日はこの連休前の最終売買日と、そういう捉え方でもいいかと思いますけども、ちょっともう動きが厳しくなってきそうな、そういった流れが見えてきたように僕は思いますけどもね、これどうですかね。そのあたりをチャートの方から見ていきたいと思います。まずこちらがドルインデックス。1時間足に冷やしを重ねています。そもそもの話としてドルって全然こう動きなかったんですね。下落トレンドこそ見えてはいますけども、先週1週間ももうほぼ動かずと、調整局面という感じですよね。レジ相場を想定して僕なら見ていくわけですけども、ただこれも過去に何度も言いましたけどね、この下落に対しての調整の幅としてはすごく狭いと思うので、個人的にはもう焦らず大きな調整になってもおかしくないのかなと。そうすると今見えてるこの高い S なんていうのは抜けてもそれがトレンドになるかどうかというのはわからないわけで、そこに対しての注意というのは必要だったと思うんですね。今週なんですけども月曜日に早速動いてきました。貯金高値を抜いてきているんですけども、これは見る人によって意見分かれてきそうですね。これをブレイクと見ていくのももちろん間違いではないと思いますから、押し目買いをしていくんだと、短期上昇トレンドが生まれてくる、下落に対しての戻り局面が見えてくるんではないかと、こう考えても、特に間違いではないと思います。ただ僕はまだそこまでは考えていなくて、特に昨日の動きですけども高値更新できなかったですよね。この動きを見てももう合わせず大きな調整レンジというのを考えてもいいんではないかなと思うんですね。現在地が高値圏なのか、それともトレンドが出ているのか、これの見極めて今すごく大事だと思います。僕はまだこの短期の戻りトレンドは生まれていないんではないかなと、少なくともこの目の前の壁、これを抜けてくるまでは流れは見えてこないんではないかなとも思いますしね。ということはここをまた再度、レンジとして見ていくわけで、このあたり高値圏ですよね。安易なロングも難しそうな場所ということにもなります。さらに冒頭でも触れたように、今週はもう感謝祭ウィークですからね、特にこう木曜日から動きもなくなってくるだろうというのもありますからね、動くんであれば今日ですね。ただもう昨日調整売りが入ってしまってますんで、今日のブレイクをすぐに期待していくというのは、ちょっと難しいのかなとも考えてしまいます。ということは今週いっぱいまではもう動きは難しそうだなと、そんな雰囲気は出てはきたように思いますけどもね、どうなりますかね。さらに今日は東京市場お休みですからね、今日に関しても東京時間も動かなさそうですからね、そうなるとどんどん時間短くなってしまいますね。ドルに関しては僕はもうこの調整局面の中の動き、調整レンジというのを意識して見ていこうかと思います。はい、変わりましてこちらが通貨の強弱チャートになります。おとといがドルのどっぽ高、昨日はドルのどっぽ安ですね。ドルしか動いてないような状況ですけども、特にこの昨日に関してはおとといのこの値動きに対しての調整局面と、そう見ていくのが妥当かと思いますね。強い流れがあったんだけども、この買いが続かなかったといった印象です。ということは上値が重いということですね。この理由というのは冒頭で触れた通り、レンジの高値圏ではないかなと、僕はそういうふうに見ているんですけどね。ということは昨日売り入りましたけども、今日も継続して売りが入ってくるかどうかというのはこれもわからないですね。ちょっとこう僕は方向感のないような状況が出てきやすいのかなというふうに思いますけどもね。そうなると優位性のあるトレードをしていくのも難しくなりますんでね、基本的には様子見がすごく多くなる、そんな一日になってくるんではないかなと思います。あまり無理をするような環境では正直ないと思いますね。やっていくんなら短期トレードがメインにはなってくると思いますね。僕みたいにこうトレンド意識していこうと思う人にとっては少しこう難しい流れにはなってはきそうですけどね。はい、変わりましてこちらがドル円の4時間足、週足を重ねています。ドル円も上昇に対しての調整の動きが出てはいますけども、一回高値で足場を作ったのが大きいですかね。足場を作ったことによって押し目買いをしてくる人というのはこれも当然出てくると思いますけども、短期的に見ていけばサポート割れの動きですからね、短期下落トレンドを見てくる人もこれも出てきそうで、今のこの辺りの環境というのはこの売りと買いとの攻防がすごく出てきやすい環境でもあると思います。特に選手は一旦流れを止めたというところでは大きな動きだったと思いますけども、ただ戻りの高値、バックがよくわからなかったんですね。そんな中で月曜日に大きな買いが入って、ただ火曜日は高値更新できなかった。今週の高値がうっすら見えてきたのかもというのがね、チャートの方からは見えてきますね。レートが142円あたり。
まあ、自分ならこの辺りをもう一旦の高値圏としてみますかね。ですからまあ短期的な強い戻りが入ったというのはこれ十分わかるんですけどもね。まあ、ただこの位置でじゃあ押し目買いをしていくのかというとそれは少しやっぱ難しいのかなと。調整レンジの今は高値圏ですよという意識はこれはしっかり持った方がいいのかなと思いますけどもね。まあどうでしょうかね。ですからもしトレードをやっていくんならこのレンジの上から下までとかね、こういった短期的な流れを見ていくというのは悪くはないと思いますけども、ブレイクを期待するような上昇というのを見ていくというのは今のタイミングでは僕はまだ早いんではないかなと思いますね。はい、こちらが1時間足冷やしを重ねています。これは意見が分かれそうなチャートですよね。サポート割れた売りのトレンド、ここまではまあある程度こう共通だと思いますけども、ここでレンジを見ている方はレンジからのブレイクにはなってきそうですね。ただまあそれでもこう売りの流れは強いですからね、戻り売りなんか全然入ってはきそうですけども、この短期の上げを短期的な上昇として見ていくというのもこれも間違いではないとは思います。ただこれは何度も言いますけどね、波のサイズ感ってやっぱり注意してもらいたいんですね。まあフィボナッチなんかを当てるとすごく分かりやすいと思いますけどね、この調整幅ですよね、相当狭い、まあ、20% 程度の戻りでしかなかったんですよね。まあそれだけここの売りが強かったということになりますんで、強い売りに対しての調整を見ていくわけですから、もうワンせず大きな調整幅というのは意識してもいいんじゃないかなと思うんですよね。そうすると、まあこれぐらいのサイズ感の調整レンジは出てきてもいいのかなと。まあ、これは昨日高値更新しているわ、こういった環境には見えてこないわけでね、昨日が高値圏かどうかというのは分からなかった部分はあったかと思いますけども、昨日のこの値動きを受けてやっぱりこうある程度こう高値圏というのは見えてきたんではないかなと思うんですね。まあ、特にこの142円あたりというのは今後もこう上値重くなりやすい場所にもなってはきそうで、まあしばらく注目は続くんじゃないですかね。特にまあ昨日、高値を更新できなかったことによって、まあ、ドル円はこう上下のカビが少し見えてきたんではないかなと。上が142円、下が139円ですかね。上下3円幅ぐらいのまあレンジ相場というのを、意識して見ていこうかと思います。現在地はまあ高値付近ですからね、ロングは慎重にはなりたいですね。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。ただまあ短期的な流れを見ていけば上昇トレンドが見えてくるんですね。じゃあ押し目買いをしていけばいいんじゃないのと。流れが止まってくれば、押し目買いと、まあ悪くはないと思うんですよね。何も間違ってはいないと思います。ただこのあたりを足場として見ていくんなら、目の前142円には壁があったわけですよね。この壁を目の前にして、そう簡単に勝っていいのかどうかという流れがなんとなくこう見えてこないですかね。むしろ逆に、この足場が崩れてしまったら短期下落トレンドも出てきそうで、そうなるとまあ大きなレンジの上限から下限、まあ、139円向けた下落というのがね、見えてはきてしまいますんで、この動きにまあロング勢は警戒しないといけないですね。逆にまあショート勢もこれ上の方に抜けてしまったらこれはもうしんどくなってしまうと思いますから、ロスカットなんかも検討していくことになると思いますけども、まあショート勢にとってはまあこの小さなレンジを気をつけないといけないですね。まあこのレンジが続いてしまったら142円ぐらいまでの戻りというのはこれありそうで、レンジを見ていくんなら今の現在地はまあおそらく小さな世界の中では安値圏ですからね、ショートをしていくにしてもショートをしていく場所や流れというのはあると思いますから、まあ、そのあたりに気をつけながら、エントリー場所を探っていくことになるかなと思うんですけどね。ただ今日も東京はお休み、明日以降は感謝祭でね、アメリカもお休みになってきますんで、まあ、動くタイミングはだいぶ限られてくるんではないかなと。ですからまあしっかりチャンスを待ちたいところですけどね、チャンスを待つというのも大事ですし、チャンスがなければ様子を見ていくというのもすごく大事になってくるんじゃないかなと思いますね。前のめりになってしまうと少し抜けたからといってこうショートしてね、戻されてしまうみたいな、こういった無駄なトレードも増えてしまいそうで、そこは十分注意しないといけないんじゃないですかね。来週まで相場動いてこないかもしれませんね。大きなレンジ139から142のレンジが見えてますけども、さらに小さなレンジもうっすら見えてきています。その都度今の現在地がまあ高値圏なのか安値圏なのか、しっかり安いところで買えているか、高いところで売れているか、改めてまあ見ていただければいいかなと思います。はい、変わりましてこちらがニューヨークダウンの CFD 1時間足に冷やしを重ねています。ダウンなんですけども、まあ、少しこう強い流れが出てきてますかね。買いが入ってきています。上昇トレンドの、まあ、調整局面、小さなレンジが見えていましたけども、レンジからのブレイクになってくるんですかね。高値も更新していますからね、まあ、すごくいい流れなのは間違いないですね。高値更新という形は出てきてもおかしくないとは思いますけども、ただそのありのこのレンジの幅も相当狭いですからね、まあ、感謝祭前ですからね、ポジション調整なんかもあるのかもですね。もしかしたらもうワンサイズ大きな調整レンジなんかも見えてくるかもしれません。
例えば前回の足場でもこれぐらいのサイズはあるわけでね、まあ似たようなサイズは意識したいところですね。ですからまあ強いのは十分わかるんですけども、レンジになってしまったらおそらくこの辺りも高値圏になってくると思うんですよね。ロングをしていくなら相当慎重に、ただまあ高値更新してるわけですからショートはちょっと今は難しいですよね。買いは慎重になってしまう、ショートはできないと、まあやれることは少ないんじゃないかなと思いますね。様子見でも僕はいいんじゃないかなと思いますが、どうですかね。はい、変わりましてこちらが日経平均の CFD 1時間足に冷やしを重ねています。まあこれ最近日経平均って流れがなかなか見えてこないんですね。まあ、完全にこうダウ横目に見ながら動いているという感じがします。ですからまあ見方もダウと同じでいいんじゃないですかね。高値圏で小さなレンジ作ってますけども、これレンジ幅としてはすごく狭い、もう合わせず大きな調整幅というのを自分は意識したいなと思いますんでね。まあこのあたり流れが止まってしまったら一気にまあ高値圏ということにもなってしまいますので、十分注意したいところですね。ただまあショートはこれ高値更新してしまってますからね、まあ、これは事実としてありますから、ショートは今のところまあ難しいですかね。ロング見ていくならまあ高値圏にかなり警戒しないといけないと、ショートはまあちょっと高値更新だから難しいと、まあ、基本的に様子見でいいんじゃないかなと思いますけどね。はい、変わりましてこちらが金の CFD 1時間足に冷やしを重ねています。金ですけどもようやく下落の流れが止まってきましたかね。調整局面がまっすら見えてきたのかなと、このあたりまあサポートらしいものが見えてきたということですね。1730ドル前後。ただ先々週のこの上昇ですか、もうこれが相当強いですからね、サポート見えてくれば押し目買いなんかこれも全然入ってきやすい環境はあると思いますから、流れが止まってきたわけでね、こういった調整局面、レンジ相場というのを想定していくとも安値圏付近にも見えてきますんで、ショートはちょっともう気をつけないといけないですかね。ただし、ある程度こう波の判定には時間かかりますからね、まずはひとまずこの安値圏での候補という形を意識してみたいところです。昨日は一旦流れが止まりましたけども、まだ流れが止まっただけで、次の流れは見えてないですからね、その点は注意だと思いますね。まあ、感謝祭なんかも控えてますからね、まあ、基本的にこう動かない相場、レンジの安値圏ですかね、調整レンジの安値圏というのを意識して見ていこうかと思います。はい、ということで、まあ、相変わらずこうドル円とドルインデックス、ドルとのチャートというのがすごく似通ったチャートになってますね。ですから言い方を変えれば円の方にこう方向感がないということでもありますんで、まあ、クロス円なんか今見ていくのはちょっと難しそうな環境ということにもなっておきそうですね。下落に対しての調整レンジを今は見ているわけです。月曜日に少し抜けましたけどね、まだ僕はこれをブレイクとは実は見ていないということになりますかね。現在地は調整レンジを見ていくならおそらく高値げ、ロングは慎重になりたい場所ですかね。これはもうドル円だけではなくてドルインデックスの環境としてもね、まあ似たような環境で考えてもらったらいいのかなと思います。あとはもう感謝祭ですね、これが木曜日に控えてますから、まあ最終売買日ということにもなってきそうで、まあ、夜は少しこう動いてくるかもしれませんので、まあ、日本は休みですからね、東京時間動かないかもしれませんけども、ただまあしっかりここは準備はしそうだと思いますね。夜の動きに行きたい、警戒はしていきたいとは思います。今回は以上になります。ドル円以外の通貨に関しては別動画になっています。概要欄の方にリンクの方を貼っていますので参考にしてください。それでは今日も頑張っていきましょう。